今な無防備ということでもって一本になりましたね。そして江原選手、そして峠田選手でございます。江原選手も面白いですね。ぐるりと回り込みながら技かけるし、後ろに下がりながら技かけるし、倒れながら技かけるしですね、なかなか大変ですよ相手は。ちょっと当たりましたけど、今の当たらなければではもう一本ですね。そうですね、あれはい。その返した同じ拳でもって裏打ちに来ますし、ね、はい、また裏剣になってきますし、体を横向いてまた技かけますと、どこからでも技が出るわけですね。やっぱりベテラン